どうもおはようございます。ナクナトシです。それでは最初の動画を撮りたいと思います。最初は昨日のロト6について話をしたいと思います。昨日のロト6は、ほんまに僕の完全敗北。あそこまで外れたらショックというより気持ちがいい。昨日予想した数字はかなり偏ってたから、当たったらでかかったけど、外れるときは、全く一致せえへんような数字の並びやって。そんで見たら、そんなに偏ってなかったよな。だから、ああ、この時点で当選してないなって思った。今日は、ロト7か。ロト7は変わんねんけど、夜に解説したいと思います。あと、ロト6も月曜まで時間あるんで、じっくりと考えて、当選を狙っていきたいと思います。多分、今回よりは予想はまだ簡単やと思うから、まだ、どうやろう。今回よりは当選の可能性はありそうな気もするけど、とか言いながら、全然当選してないねんけど。まあ、とにかく、頑張って予想したいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。